どうも、ドズルです。さっきはですね、ナインクラッシュのトーナメントの詳細が、ついに出ましたのでお送りしていきたいと思います。今回1183名の、タウンホール9のプレイヤーが、参加していただきまして、16のブロックに分かれております。でブロックの名前がこうもう一目瞭然、バーバリアンブロックだったりアーチャーブロックだったりね、ユニットの名前になっていてすごく親しみやすいかなと思います。で今もこう見て分かるように、今回ですね、クラクラ鋭角部絵師さんたちが、絵を描いてね応援してくださいました。それぞれのブロックの絵だったり、あとロゴだったりね、施設の絵だったりを、描いていただきまして、今回 の, あの大会のね、応援をしてくれています。本当にありがとうございます。それぞれのもすごいですよね。あのペッカとか、あのすごくこう女の子らしいペッカを表現していたり、それぞれねこう描く人によってユニットってこんなにもあの個性的になるんだっていうのをすごく感じていて、であとねもうかっこいいのからかわいいのまで勢ぞろいで、しかもこれがこう一つの、合作となっているね、このあの今ちょっと文字で隠れているんですが、このねあの合作の絵も素晴らしいので、ぜひ私がツイッターに上げているので見ていただければなと思います。でまたね、今回協力してくださった18名の、S さんたち、下にね概要欄にツイッターリンクを貼っておきますので、ぜひフォローして、いただければなと思います。いつもねすごい、素敵な絵を描いてくださっているので、ぜひぜひチェックしてみてください。私ドズ2はですね、ジャイアントブロックに、入賞じゃないなジャイアントブロックに入りました。で、左から6番目ですかね、このように一般プレイヤーと一緒にですね、まあ、一般プレイヤーというか私も一参加者として、楽しんでいきたいなと思っておりますので、ぜひぜひ、応援よろしくお願いいたします。で、ベッドシステムについてなんですが、今回の大会に参加していない方もですね、ベッドシステムというシステムを使って、要は自分のお気に入りのプレイヤーにベッドしてね、ドズル君人形っていうやつが、皆さんに配布されますので、それをベッドして、勝利すれば、もしその自分が、ベッドしたプレイヤーが勝利すれば、ドズル君人形が増えて戻ってくるといったシステムで、大会期間中ね盛り上げることができるので、ぜひですね皆さん、ベッドシステム楽しみにしていてください。今日ね、今日の夜詳細がしっかりと、出ると思いますので、お楽しみにということで、今日はナインクラッシュの素晴らしい絵の、紹介でした。もうねこれ本当にもうこの絵だけ見ててもね、何時間でも過ごせそうな、そんな素晴らしい絵たちです。はい、ということで、ナインクラッシュますます盛り上がってまいりましたが、トーナメント開始は7月1日から、毎日できれば生放送していきたいなと思っておりますので、ぜひお楽しみにということで、今日はこんな感じで、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。今日もご視聴ありがとうございました。今月のエンディングチーム、戦艦帝国です。どうぞ。戦艦ヤマト、シナノ、リアルな演出と爽快な海戦シーンが戦争の模様を引き立たせる。登場する戦艦は200種以上。できる男がハマる海戦ゲーム、戦艦帝国。